正しいですか？正しいと思いますね。何を例にする方がいいな？勉強には、わせて、られて、二つを勉強します。はい。まずは、行われます。入学式は、このホールで行われます。はい。次の例を読みます。これは世界で一番大きいダイヤモンドだと言われています。今、私は自分の例をします。この本は日本語でよく読まれています。読まれています。この本は日本でよく読まれています。読みますね。読みますを、読まれています。今、私は言っている例が正しいですか？皆さん。